て、ここが料金所なんですけど、まあ、フリーパスがあるんで、スッと行けると思いますね。車はね、痛い。なんかこの辺焼きトウモロコシがいっぱい看板が出てて、美味しいのかなと思ってちょっと買ってみましたね。こんなやつです。皆さんおはようございます。エンドポイントのショケゲです。今関越の方に自動車道ですね、乗ってるんですけど、上里サービスエリアですね、そちらの方にいまして、これから軽井沢の方に行こうと思いまして、朝からこっちの方に来たような感じなんですけど、軽井沢の方にですね、白糸ハイランドウェイっていう道があるんですけど、まだ紅葉には早いのは分かってるんですけど、少しそっちの方に行ってみたいなと思って、車を走らせてる感じなんですけど、まあ、動画で、紹介するのは初めてなんで、皆さんにその白糸ハイランドウェイっていうところがどんなところかっていうのを少しでも紹介できればいいかなと思って、これから向かいたいと思いますね。でまだだいたいそうですね、カーナビで見ると1時間ぐらい、ちょうど1時間ぐらいで着くような感じなんですけど、まあこれからゆっくり、そっちの方に向かってですね、動画を回したいと思いますね。でそちらの方でフリーパスっていうか、白糸ハイランドウェイと、あと鬼押しハイウェイだったかな、その2つの道のフリーパスが1日行ったり来たりできるっていうのが1000円で確か、来年の3月ぐらいまでそういう、まあ、キャンペーンっていうんですかね、そういうのがやったりしてるんで、まあ、それを利用して走っていきたいと思いますんで、これから、まあ、皆さんに軽井沢に着いた時にまた動画を回したいと思いますんで、よろしくお願いします。それでは、これからまた向かいたいと思いますね。さて、それではゆっくり白糸ハイランドウェイの方に行こうと思いますね。いやー本当に、まあ、この道通るともう本当にザ・軽井沢って感じですよね。やっぱ軽井沢らしいっていうか、うわすごい木だなこれ。人いないんですかね。さてここから有料道路に入ったんで、まあ、見る限りだとやっぱり紅葉はまだ早いかなっていう感じですね。ちょっと晴れてきたか。
まあ、いろいろここのシライトハイランドウェイのですね、まあ、標識っていうかこの先何があるっていうのがいろいろ書いてありますね。この道っていうのはどうなんですかね。自分はどっちかって言ったらこの道ってマイナーな道に入ると思うんですけど、皆さん軽井沢とか来られてる方でここの道知ってる人っていますかね。あ、ちょっと紅葉でもここで紅葉ちょっとしてるってことは先がちょっと楽しみですね。きっと紅葉してるんじゃないかなっていうふうに、まあ赤くは染まってないと思いますけど、まあいい景色が見れそうな気がしますね。いやー、マイナスイオンが本当にもう大放出されてるっていう感じですごくいいですね。いやー気持ちいいな。土日のこの土日っていうか、まあ週末にですね、こういった形で気持ちいいこういうマイナスイオンが出てるような道路を朝走れたりすれば、まあ、本当に癒されるっていうような感じですね。白糸の滝はこっちですね。ホテルもあるんだ。へえ。まあ本当に気持ちいいなっていうような感じですね。これ。見てくださいよ、これ栗が。栗がもう痛い痛い痛い、怒ってますね。さあ行きますか、とりあえず。さて行きますか。来てますよ。もっと奥行けばもっと変わってるかな。なんかこういう本当に森の中に入るとなんて言うんですかね、 なんかおとぎ話の中にこう入り込んじゃったみたいな、そんな感じがしますね。ここも多分動物が出るんじゃないかなっていうふうに思いますね。いや、ここも皆さんにおすすめの道路の一つですね。ここはまあこっちの軽井沢に来た際はですね、こっちの方を来られるのもいいと思いますし、あとは反対側からですね、群馬側からっていうんですかね、そっちの方からこっちの方に来られても、軽井沢の方に抜けてくんで、楽しいドライブができるんじゃないかなと思いますね。ちょっと自分もここの抜けたところが群馬県なのか長野県なのかっていうのはよくわかんないんですけど、
あの草津とかそっちの方が近くなるんで、まあ、群馬寄りにはなるのかなっていうふうに思うんですよね。バスっていうのは何時ぐらいから走り始めてるんですかね。多分あのバスが通り始めた時ぐらいが、あの白糸の滝とかあっちの方も観光客の人が来たりして賑わうんじゃないかなと思うんですけど、あの自家用車の方であれば、あの何時でもっていうか、ちょっと本当に間違ってたらあの停車入れるんですけど、ここの道路は24時間あの走れるはずなんで、それであのさっき話したみたいにあの有料のですね、あの道路なんですけど、今だとあの1000円で、フリーパスがもらえるんで、あとはあれなんですかね、あの1回だけ走るとどれぐらいの金額になるかちょっと分かんないんですけど、ごめんなさいね、今自分もあの景色をこう見ながらこう喋ってるんで、あの間が悪いっていうか、左手側にはあの川が流れてますね。でちょっと泊まれるところがあれば泊まろうかなっていうふうに思ってるんですけど、いや空も結構晴れましたね。いやこの川の音がいいなこれ。あ木漏れ日も入ってきたな。白糸の滝って書いてあるんで、もう少しですね。そこではあのがっつりあの動画を撮りたいと思いますんで、ちょっと三脚持って行くか。人はどうですかね、いないことを願いますけど、あんまりいるとあれなんですよね、撮りにくいんですよね。思いますね。ここで動画を撮ります。大口だらけだな。
Thank you.